回はキャンプでホットケーキを作ってみたいと思います。材料はホットケーキミックス、卵、牛乳、計量カップです。まずホットケーキミックスはこれくらい入れてこれ袋入れていきます。すげえこれ。次は卵を入れていきます。卵は一つ入れます。次は牛乳を 150ml 入れます。スキレットを置くからなんか平べったくし。よし、で混ぜる。ゆっくりね。めちゃくちゃこぼれてる。うわ。もう一本だ。あっち。ぐらい混ぜたよ。次、スキレットを入れます。いるよ。バター塗るか。はい、バター吹いちゃうよ。ちょっとこれを伸ばす。だからもっと傾ける。すげえ。これをこんだけに入れる。そう取って、まあいいや、そのまま全部入れる、全部いけ。ほら、こぼした、めっちゃこぼした。多分 YouTube で言われる。このコーピってやつやばくねーって。素人じゃん。俺のもうまいし。俺がパパが作るからね。なんかさ、おー、こっちゃん。なんから。ああ。これひっくり返せるかな。でかすぎたかもな。パパ、バンナで炙ればいいじゃん。はい。いや、すぐ焦げるよ。見ろ、こぼしてるとすげえ消えちゃってる。ほら、パパできたよ。フライはパパ、フライ。あ、フライは？フライないから多分こうやって持ってる。火が強すぎるかもな。ちょっと待って、これ余熱で。火がなくなってきた。火燃えてた。見たそう。入れてみた。
開けるよ。あ、めっちゃいい匂いするじゃん。よし。めちゃめちゃ。あれ。包丁で切って分出すよ。あれよ。え、めっちゃふわふわ。ほら。え、普通のやつなのに？やっぱり焼くと違うね、これで。ケンタめっちゃふわふわだって。あ、いい感じ、ほら。でけえな。超ふわふわじゃない、ほら。まあ、危ねえね。これ焦げたやつは食わないですよ。熱い、これ。これ最高。どっちで食べようかな。まず一口ずつやろう。3分の1だ。まず細かくこうを食べる。ケンタこれめっちゃふわふわ。熱くないの？パパ、燃えた、燃えてる。やめ。パパって。燃えてる。え、どうやって？溶けた。溶けた。なんで？どこ行ったの？ここについて止めようと思ったら。これ何？食べよう。そうやってどうする？フォークついてるか？食べよう。シロップの方が好きや。シロップ大好き？蜂蜜バターも美味しい。海苔じゃねえ。すげえな、ここの美味しい。違う、あ、そうだわ。本当にうめえ。